ャリーアップ皆さんこんばんは、石原かおりです。この番組は私石原かおりがラジオパーソナリティとしてスキルアップ、リスナーの皆さんと一緒に経験を積み重ねていくエクスペリエンスラジオです。はい、ちょっとね前にはなりますけれども、あのアルマギアのイベントに出演させていただきました。見に来てくれた方いらっしゃいますかね。ありがとうございました。アルマギアプロジェクトが始まって6年越しに初めてライブをやるみたいな感じのイベントになりまして、まあそれがねすごいキャストがいっぱいですごかったんですよ。こんなにみんな揃うんだって、もう上げきれない、もういすぎて。ただでも本当になんかもう大好きな先輩方含め自分たち、あとね後輩の子たちっていうので、本当になんかこうもう知らない人がいないみたいな感じの楽屋になってて、すごい面白かったんですよ楽屋内も。でイベントの方も朗読歌劇みたいな感じになっていて、あの朗読一巻コミック一巻丸々やるんですけど、自分のキャラは出てこなかったんで朗読の方は参加してないんですけど、あの歌唱のライブの方では初めて人前でね、ケラちゃんのキャラソンブレインメイズっていうめちゃめちゃかっこいい曲歌わせていただきまして、いや正直この歌を人前で披露する日が来るなんてちょっと想像もしていなくって、でのそのレコーディングの時にいやー難しい歌だなって思ってたんですよ。だから歌えるのかなって悩みに悩みましたが、いざ歌ってみるとね、あ歌えるもんだなと思って、自分もね当時のレコーディングの時よりはねなんか成長しているんだなっていうのをね感じました。久々にナンスちゃんにも会えましたし、なんかトマツさんにも会って、トマツさんとはですねいつ以来、魔王様リトライぐらいだからまあ5年ぶりぐらいそれでさね、あまりにも久々すぎてお互い抱き合ってしまいました。1回目でみたいな感じで本当に、でいろんな話もできてすごい楽しかったですよ。沼倉さんともすごい久々に会えたんだ。そうだからなんかね同窓会みたいな感じで、なんかいいイベントだったなっていう風に思います。なんか感想もたくさんいただいたみたいで全部読ませていただきました。本当にありがとうございました。ではではね、今日はそろそろね始めていきますかね。エンディングまでキャリーアップ、石原かおりのキャリーアップ。この番組はポニーキャニオンの提供でお送りします。石原かおりのキャリーアップ。改めましてこんばんは、石原かおりです。まずは皆さんから届いたメールを読みます。こちらはラジオネームみんみんさんからです。ありがとうございます。かおりちゃんこんばんは。こんばんは、初メールです。パラグライダーのミュージックビデオ拝見しました。ようこそ浜松へ。テレビアニメ夢見る男子は現実主義者の舞台が浜松とのことですが、まさか MV 撮影も浜松で行われているとは思わず、地元民としてはとてもびっくりしました。 MV は爽やかな楽曲とともにキラキラな青春たっぷりの内容と快晴の中歌う香里ちゃんがとても印象的で、これからの季節にぴったりな素敵な MV だなと感じました。今まで聖地巡礼というのもありましたが、あ、違う、今まで聖地巡礼というものをあまりしたことがなかったですが、地元浜松ということもあるので、MV で使われている場所に聖地巡礼してみたいなと思います。また浜松といえばうなぎや浜松餃子などが有名ですが、撮影時は美味しいものは食べられましたか？よければ MV 撮影時のお話を聞かせていただけると嬉しいです。そしてそしてラジオネームしずきさんからです。ありがとうございます。キャリさんこんばんは。こんばんは、初めてお便りを送らせていただきます。先日公開されたパラグライダーの MV どっちで言うか悩んじゃった MV ミュージックビデオ拝見しました。とても爽やかで素敵な MV で、公開されてから何度も見て楽しんでいます。今回のミュージックビデオでは私の地元である浜松がロケ地になっていてとても嬉しかったです。ケリさんが地元に来てくれるなんて奇跡みたいなことが起きるんだって感動してしまいました。
夏休みに友達と聖地巡礼をする約束をしたので今からすごく楽しみです。質問なのですが、今回の MV 撮影で印象深かった出来事はありますか？撮影時の思い出など聞かせていただけたら嬉しいです、とのことです。ありがとうございます。わあ嬉しい。どちらも浜松の方からのねメールだったということで、見ていただけて本当に嬉しくなって嬉しく思います。本当にありがとうございます。食べ物の質問をされていたよね、きっとね。食べ物はね、あの結局一泊二日で撮ってはいるんですけど、そのいわゆる名物っていうのはそこの場では食べなかったんですよ。でもあの思ったのが、お刺身とか食べたんですけど、あとなんか蒸し野菜とかそういういろいろ食べたんですけど、何食べてもめっちゃ美味しいと思いました。本当にこれが名物でもおかしくないよねっていうぐらいすごい美味しくて、なんかいっぱい食べた記憶がある。で実際餃子とかは食べれなかったんだけど、帰りにあのせっかくだから買って帰りたいと思って、あの冷凍の浜松餃子を買って帰って家で焼いたりとかしてね食べて、それはそれですっごく美味しかったし、なんかちょっと小ぶりなんだけど、その小ぶりがさ逆にすごい良かったの。私が食べたやつはもうパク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 って食べれちゃうぐらい食べやすくて、ほんとね買ってきて良かったなって思いましたし、あとはあ、爽やかは行きました。そう、爽やか行けたんですよ、帰る直前に。聞いてた話だとさ、御殿場とかだと5、6時間待つとかあるんだけど、そういうこともなく、なんか意外と食べれてさささって帰るみたいなことができたので、最後はその浜松の名物っていうか分かんないけど静岡の名物はね食べることはねできて、すごい楽しかったですね。ほんと良かったと思ったので、結構その合間合間も美味しいお弁当食べたりとかして楽しんでおりましたかな。結構なので泊まりがけで結構その撮影をさせていただいたこともあったので、今回もねいろいろ楽しい思い出ができたなっていうふうに思う MV 撮影でしたね。なのでぜひそんなことも感じながら、ぜひ MV をいっぱい見てていただけたら嬉しいなと思います。ちょっと鼻詰まっててめっちゃ喋りづらいな今日すいません、なんかまだいけるかしら。あ、もう、はい、ということで、たくさんのメールありがとうございました。この番組では皆さんからの普通歌をお待ちしております。私に聞いてみたいこと、話したいこと、何でも送ってください。ではでは、ここで一曲。YouTube でもミュージックビデオを公開中。来週8月6日水曜日にリリースする新曲です。石原かおりで、パラグライダー。こちら、キャリスルキャリスル、すなわち成し遂げること。私が様々なあれこれをアットランダムにキャリスルしていきます。今夜はこれです。キャリークッキングスタジオ。何気ない食材の組み合わせで新たなグルメを開拓するのがこの企画。今回のテーマはこちらです。
井村屋のあずきバーです。あーめちゃめちゃ好きなやつ。え、ちなみにあずきバーは今年で発売50周年なんだって。あとね、あずきバーはね硬いんですから、あの公式サイトにも書いてある通り、とにかく歯を痛めないようにご注意してくださいって書いてありますので、皆さんこの夏食べる方はですね、歯に気をつけて、くれぐれも歯が負けるということがないようにだけねして楽しんでいただけたらなっていうふうに思います。まあそんな中で今日はこちらクッキングしていきますよということで、やっていきましょう。クッキングスタート。あずきバーリサーチレシピその1、あずきバードレッシングサラダ。うわー、なにこれメールを紹介します。ラジオネーム M かっこかりさんからです。ありがとうございます。用意するものはカップサラダ、塩、オリーブオイル、酢、いえいえ面倒だったら市販のフレンチドレッシングだけでもいいです。これにあずきバーを細かく割ったものと塩を混ぜてサラダにかけると、甘じょっぱいドレッシングへ進化です。いかがですって来てる。今日はですね、ちゃんとあのねフレンチドレッシングでもいいって書いてありましたが、ちゃんと作りますから。はい、かけていけばいいのかな。じゃあ、まずお酢、私お酢好きだからかけすぎないに気をつけよう。ビャーってね。じゃあまず、あ、やばい、あずきバーに失礼いたしました。1年目の子みたいな、ちょっとラジオいきます。あーやばい、かけすぎたかもしれない。オリーブオイル、よいしょ。あ、今のはいい。塩、このままかな。はい、かけまして、山場のあずきバーを砕くということで、こちら。あ、でもね、いい感じに溶けてる気がする。手で折れそうか。あ、え、折れる折れる。あ、いけるじゃん。あの、いきます。いいですね。はい、こんな感じで、ここに本体はいますけど、ここがいい感じに溶けたので、あー、これはここに入れます。こんなもんかな。じゃあこれで、じゃあこんな感じでいただこうと思います。いただきます。もうちょっともう一回ね、評価しなきゃいけないから。なるほど。え、あ、感想言いそうになっちゃった評価の前に。ということで、ちょっと感想言っちゃいそうなので、評価のお時間に参りたいと思います。M かっこかりさんご提案のリサーチグルメ、あずきバードレッシングサラダは星4です。おいしい言いたかった、おいしかった。うん、なんかなんだろう、フレンチドレッシングって酸っぱめじゃんね。で、私酸っぱいのもちろん好きなんだけど、ちょっと酸っぱいすぎるの苦手かもっていう人には、お砂糖代わりみたいな感じでこれ入れることによって甘みが出てきて、でもなんか砂糖とはよりさ、なんかいろいろ入ってできてるじゃん、こっちの方が味が美味しくね。だからその深みが出て美味しいと思った。すごいいいね、一発目でしたね。では続いてに行こうと思います。あずきバーのリサーチレシピその2、八宝菜あずきバーです。メールを紹介します。これはこれはどうなるのかしら。ラジオネームチンジャーロースさんからです。ありがとうございます。ケリさんこんにちは。こんにちは。今回おすすめするネオグルメは八宝菜あずきバーです。唐突ですが、具材が8種類入っているからではなく、多くのという意味で八宝になります。つまり八宝菜に小豆バーが加わっても、八宝菜は八宝菜ということです。肝心の作り方ですが、細切れ程度に砕いた小豆バーを八宝菜に投入すれば完成です。八宝菜の熱で適度に溶けていく小豆バー、生み出す新たな食感。ちょ、ラッパーみたいな、下手くそラッパーみたいな適度に溶けていく小豆バー、生み出す新たな食感。なかなか珍しい味わいで、私は結構気に入っています。ぜひご賞味ください。おーということで作っていきましょう。はい、あ、すでにもう出来上がってるやつなのかな。うん、
これをじゃあこの八宝菜の方にかけていきます。はい、乗せます。これ完成これで溶けていくよね、きっとね。ではいただこうと思います。よいしょ。このじゃあ何も入ってないとこも食べてみるわ、どう変わるか。いやすごいね。はい、ということで感想を言いそうなので評価に参ろうと思います。こちらのグルメをシェフ香織が5つの星で評価したいと思います。チンジャーロースさんご提案のリサーチグルメ八宝菜あずきバーは星4です。すごい、いや、あずきバーの万能さに驚いてるわうまっ、いや、おいしい、いや、これはおいしいと思うわ。うん、ほんのりやっぱ甘みが出てくるけど、なんかこうなんかよりもうスイカに塩かけるみたいな感じでさ、甘みが入ることによってこうソースの塩味がさらに引き立って美味しいなって思った。ではラスト参りましょう。あずきバーのリサーチレシピその3、5秒が勝負。あずきバーわらび餅。なるほど、これ一番普通な感じするからね、どうなるか楽しみ。メールを紹介します。ラジオネームカピバラ温泉さんからです。ありがとうございます。かおりちゃんこんばんは。こんばんは。暑い夏にぴったりなスイーツを考えました。題して5秒が勝負第2弾あったね、そういえばこういうのすごい頑張った気がする。あずきバーわらび餅。作り方は1、小豆バーを冷凍室から出して常温で15分ほど置き、最高最高、砕ける硬さにしておきます。2、わらび餅パックを冷水でさっとすすぎ、水気を切って適量を小皿に取ります。3、15分ほど自然解凍した小豆バーを袋を破らないように気をつけながら叩いてお好みの大きさに砕きます。4、素早くわらび餅の上にたっぷりと乗せ、きな粉をかけて完成です。砕いた小豆バーが溶けないうちにスプーンなどで5秒以内に食べてください。アイスのシャリシャリ感とわらび餅のもちもち感を楽しんでいただけたら幸いですとのことです。では早速作っていきましょう。全然見えない、どうしたらいい、こうしたらいい、あ、いいね、いいね、いいね、あ、影があるとわかるんだ。全然砕けてなかった。まあまあいい感じね、いい感じ。やばい、ちょっと待って、何も乗せないとこになっちゃった。ちょっと待って、いける、いける、はっ、いただきます。うん、うまーい。はい、ということで先ほどちょっとね思わず感想が飛び出てしまいましたけれども、まあね、ちょっとまだ評価の時間になってなかったんで、ここから正式に評価したいと思います。カピバラ温泉さんご提案のリサーチグルメ5秒が勝負あずきバーわらび餅は星5つです。うわ、溢れ出たわ、もうちょっと出ちゃった子がね、上でしたね今回はね。普通に食べたい、なんていうのかな、ご褒美会だったなって感じでしたもただただ美味しくいただくっていう。では次回のテーマを発表します。次回はパイン缶です。意外とパイン缶好きなんですけど、家で買って食べようって思ったことがなくって、使い切れるかわかんないから、定理でね、そうそう、大きいじゃない、だからそれを新しいグルメにしたらパイン缶を買う頻度が増えんじゃないかと思いまして、なのでパイン缶でお願いします。楽しみにしています。このコーナーでは皆さんから私にリサーチしてほしい調査依頼を募集しています。真実探してキャリースルー、以上キャリースルーでした。石原香織のキャリーアップ。続いてはキャリーフォメーション。今週の情報はこちら。
現在放送中のテレビアニメ夢見る男子は現実主義者オープニング主題歌パラグライダーを8月2日にリリースします。各音楽配信サイトでも先行配信中です。ぜひたくさん聴いてくださいね。 CD の発売を記念したリリースイベントの開催も決定しています。9月2日土曜日東京、9月10日日曜日大阪名古屋での開催です。こちらもぜひ遊びに来てください。続いてライブ情報です。8月6日に石原香織フィフスアニバーサリーライブブーケを LINE キューブ渋谷で開催します。現在チケット一般発売中です。ここで皆さんお待ちかねのライブグッズを公開します。イエーイ。気になるラインナップは定番のパンフレットやペンライトなどに加え、ハワイをテーマにしたグッズが登場します。はい、じゃあまずねちょっと触れましたけど、こちらペンライトがこれで、あのちょっといつもよりもね丸い形にしました。で、あーっとどうやって光るんだったっけな、ギザギザし、あ、ついてんのか、あ、ついた、ついた。こちら光りまして、こうやってね見えるかな、こんな感じで光ります。結構ねお花をイメージして、下は茎をイメージしてグリーンになっています。すごい可愛いよね。この形は今まで作ったことがなかったで、ちょっと消えなくなったからこの状態でこんな感じです。ぜひこれを皆さんね一緒に振ってもらえたら嬉しいです。そしてそしてお次はこちら、むーちゃんぬいぐるみチャームです。ブーケバージョンになっていて、じゃあお花は夏だからプルメリアつけようということでプルメリアをつけました。首にもねレイをつけてるんですよ。夏バージョンで超かわいい。そしてそして次はフラグメントケース、これですね。これはここにカードとか、あの定期とかスイカみたいに入れてピッともできるし、中開けると小銭も入れられたり、あとはそう鍵も入れられたり、後ろもねあのカードケース、カードをね差し込めるようになっているので、すごいこう使い勝手のいいケースになっています。そしてそしてこちらがツーウェイポーチです。ここね紐がついていて、こうバッグみたいにショルダーにすることもできるし、この紐を外してあのポーチ、大きいポーチとして使うこともできます。夏を意識してこのねスケルトンにしてみました。いろいろね可愛いものとかグッズとか入れても透けて見えるから、すごく自分でこうアレンジしがいがあるポーチになってるんじゃないかなっていうふうに思います。そしてそしてブロマイドスタンドキーホルダー、こちらです。これね、あの今まで出してきたブロマイドを自分でカスタマイズして、あのキーホルダーにすることもこうやってできるし、あとなんならこのね、あ、ここに隠してるのバレちゃった今ペンあのこの台座もね中に入っていて、こういう風に立てかけてお家でね飾るっていうこともできますので、こちらもぜひぜひね楽しみにしててほしいです。2種類です。縦型と横型の2種類です。これはさっき触れたパンフレットです。そしてですね、ここにはないんですけれども、ミニフライパンっていうのも作っていますし、ブロマイドセット缶バッジも登場します。あと初の試みとなるガチャガチャもありますよ。ガチャガチャも中身が結構種類があって、ポーチ、巾着とかね、あとマグネット2種類、あとラバーバンドとアイシングクッキーとかね、本当にいろいろありますので、ぜひぜひ楽しみにしててほしい。そして恒例のプロデュースアイテムも作りました。今回はじゃじゃーん、アロハシャツです。はい、こちらを作ってみました。せっかく夏に開催するということで、アロハシャツ作ってみたいということでやらせていただきました。で、こちらやっぱりね5周年のライブということで、いろいろねこう何を描くかをすごい考えた形になります。ぜひねこの絵柄をね皆さんぜひしっかり見てもらいたい。ぜひねあの手に入れてもらったら、これは何かなって想像してもらって見ていただけたら、気づいた時すごい面白いんじゃないかなっていう風に思いますので、ぜひ、ちなみにこちらのね絵柄にも使われておりますので、揃えていただいて着ていただけるとすごく可愛いんだなって思います。男女2人、男女2人で男女あの限らず着ていただけるような感じで頑張って作りましたので、ぜひぜひ皆さん楽しみにしててね。そして
石原かおりアーティストデビュー5周年記念コラボ第2弾として、ハワイが大好きな私が熱望していたハワイ初の T シャツブランド AT80s さんとのコラボが決定しました。で、実はその T シャツ手元にあるんです。こちらです。キャーかわいい、こっちだね、こうだ、これこれ、こちらはですね、マスコット AT80s のマスコットキャラクターヤヤちゃんとウィスキーくん、男の子のワンちゃんかな、あと、かおりちゃんとムーちゃんの4人が乗っかっている形になります。今回はこれがライブ T シャツ、しかもコラボ T っていう形になりますので、ぜひぜひ皆さん楽しみにしててください。ちなみに夏のライブということもありまして、 T シャツの生地を今回はいつもより薄くして、本当にちょっとね、涼しい形になりますので、そこら辺もね、着やすい形になっております。女の子もしね、着てくれる方はインナーとかにはちょっとね、気をつけた方がいいかもしれないので、ぜひぜひ皆さんね、こちらを手に入れてライブに遊びに来ていただけると嬉しいと思います。はい、そんな感じで今回も盛りだくさんなグッズになります。フライパンもめっちゃ可愛いんだよ、楽しみにしててね。さらにさらにですね、CD、ブルーレイ、DVD 購入キャンペーンも実施いたします。グッズやキャンペーン詳細はこの後19時30分にライブ特設ページに公開されますので、ぜひチェックしてみてください。最後にファンクラブ情報です。石原かおりのファンクラブハンドインハンドでは、楽しいコンテンツが随時更新されています。あなたのご入会をお待ちしております。以上、キャリーフォメーションでした。遠い空の下、今日もそっと思い出すんだ、暖かな。お送りしてきました、石原かおりのキャリーアップ、エンディングの時間です。はい、ということで今回はですね、もうね、グッズが勢揃いしてめちゃめちゃ華やかな形になっておりますが、どれもね、なんか可愛く今回は作ってみました。いつもなんかこうシンプルだったりとかするんですけど、やっぱテーマがさ、ブーケだったりとかするので、なんか今まではやってこなかったテーマでね、挑めたのがすごい楽しかったんですよ。なので割と夏にもぴったりなカラフルな感じにもなっていますし、この自分がプロデュースしたアロハシャツとかもいろんな思いを込めて作ったので、ぜひね、本当に皆さんに着ていただけたらすごく嬉しいなっていう風に思います。楽しみにしててください。さてさて、今日のね、ステッカープレゼントはこちらの方です。ラジオネームみんみんさんです。おめでとうございます。あれですね、 MV のお話をくださいました。本当に浜松めちゃめちゃ素敵なところで、もっともっと行きたいなっていう風に私も思いましたので、行けるように頑張りたいと思います。ステッカー届くの楽しみにしててください。この番組ではリスナーの皆さんからメールを募集しています。ふつおた、けりするあてまでいつでもどうぞ。詳しいコーナー情報は石原かおりオフィシャルサイトのラジオをチェックしてみてください。メールアドレスはキャリーアットマーク joqr.net です。ノベルティのステッカーをご希望される方は、送り先の住所とお名前を忘れずに書いてくださいね。ではでは、石原かおりのキャリーアップ、ここまでのお相手は石原かおりでした。また来週もレッツキャリーアップ、バイバーイ。石原かおりのキャリーアップ、この番組はポニーキャニオンの提供でお送りしました。